もち米は北上さんの姫の餅のみを使用しておりますし、毎朝キネと臼で、手でついていますし、製造の方も全部手作業で行っています。タレに絡める餅はあんこ、ごま、きな粉、ごま、あ、じゃあくるみ。お餅に練り込んでるのは、練り込んでる方のお餅は豆、塩味の豆と、砂糖味のごま、あと真っ白いお餅を作っております。天正地レストハウス のお店の中と、あとは市内だと催事があるときはその催事の場所で販売しますし、あとは、スタッフが3人市内を回って販売しております。それでは、天正地餅、4つの味が入ったこちらを、いただきたいと思います。いただきます。すごいですね、4つの味が入ってとても美味しそうです。見た目もとても上品な感じがします。くるみの方いただきます。すごくお餅の弾力が あって、さらに、柔らかい、食感です。で、このくるみのタレもうまく絡み合って、程よい甘さで1個だけではなく何個でも、いける、ような、美味しさあると思います。とても美味しいです。それでは天正地餅いただきます。やっぱり餅といえばあんこでしょう。キネと臼でちゃんと手でついてるだけあって、このもち米の適度な粗さが食感的にすごくいいです。やっぱこう機械で作るとまんべんなくこうもち米が多分混ざるというか柔らかくなってしまうので、食感がこうのっぺり均一になるんですけども、それがすごく弾力といい、かすかなつぶつぶ感がとても食味がいいです。小豆も甘すぎず、その粒あんがとってもうまいです。